ばんは、みやです。今日はこんなものを買ってみました。こちらのメンズのタンクトップです。で、ちょっとまだタグを切ってないんですけど、早速着てみたいと思います。着替えました。今日はメンズの S サイズのタンクトップにしてみたんですけど、ちょうどワンピースみたいな感じになってるやっぱりメンズだから、ちょっとこの脇の部分はちょっと大きめに開いてるんだけど、長さとしてはすごいちょうどいい感じこんな感じはい、それでは今日のブラジャーとパンティをご紹介します。はい、外しました。今日のブラジャーはこういう感じです。赤にハートの刺繍がたくさん散りばめられています。刺繍は白とかピンク色の糸が使われていて、そして真ん中には、ピンク色のサテンのリボンがついていて、ちょうどこの肩紐と同じ色が使われています。よく見ると、サクランボの刺繍も散りばめられています。とてもラブリーな感じのブラジャーです。それでは、パンティもご紹介します。はい、脱ぎました。こういうパンティです。パンティは正面の上の方にハートやさくらんぼの刺繍が施されていて、腰骨の部分はレースの上に同じくハートやさくらんぼの刺繍でフリフリしてる感じです。赤のレースにこう白の刺繍がされてると、とってもこう映えますよね。はい、それでは今日はメンズのタンクトップと今日のニアのパンティとブラジャーをご紹介しました。最後までご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価ポチッと押していただけたら嬉しいです。またニアのファンクラブ、ファンティやオンリーファンズ、こちらにも楽しい動画を投稿してますので、ぜひ遊びに来てください。ニアの固定コメントまたは動画の概要欄のところにファンクラブへのリンクが貼ってありますので、そちらをチェックしてみてください。それではニアでした。バイバーイ。